自分の指輪に太れるドゥクデッド。さあやっていきましょうか、バイオセブンじゃないビレッジだね、ミスター。歌がセブンだったから間違えて言っちゃって。ということでね、前回やばかった、マジで本当に死にかけたよ。なんでかっていうと、もうスケスケすぎてどの道走っていったらいいかのかざっぷりわからないまま進んでったからね。いや、あんなハンデっていうかなんかもうレベル高くない、なんかこうなってくるとさ、ほんとどこ進んでってるのかわからないって。そこあんな恐ろしいことになるんだね。ちょっと予想外だったわ。で、中庭の鍵、あれ中庭の鍵ってもう手に入るんだったっけ。そっか。で、こっから中庭の鍵を手に入れたはいいけど、そうか。で、これで戻ろうと思ったら、よーくも私の娘に手をかけてくれたなっつってあいつが来るんだったっけ。お城を案内する。ああ、違うわ。ちょ、邪魔。お嬢ちゃんに興味はないの。ああ、ドミトリスクにも興味はないけどさ。そっか。で、鍵を外して、ここ来たはいいけど、まだ来ないのか。ちょっと待って。本当にわからないよね。このスケルトン中には。スケル中には。ほら、もう反対側が丸見えだもんね。いろいろと。すごいことになってるよね。やばい、マジで。よし、カチャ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 。で、まあ、ここら辺のアイテムもいろいろ。ここはまあ、何も関係ないんだよな。で、ここも、あれがあるわけじゃないし、そうだね。くるっと折り返す。そうなんだ、壺もね、近くに行かないと見えないっていう、なんか謎のハンデがあるんだよな。で、こっちは行けるわけじゃないしな。こっち一体何があるのかっていうのがすごい気になるんだけどね。これは上なんかあるんだったっけ？透けてったね。で、どっかに確かハーブがあったんだけど、あったね、ハーブ。そうなんだよね。ハーブこまめに取っとかないと、意外と薬液をね、なんか使わなきゃいけないところでドバドバ使ってってっかな。で、こっちを進んでも仕方ないから、ここ。ということで、お邪魔しまーす。階段透けてるってことはさ、ほら、見えるんじゃね？見えた、ね、見えたね、今ね。ほら。見えたじゃん。そっちに夢中になりすぎて、本来やるべきことが分かってない。違うんだよ、ここ開けれるっけ。あー、ちょっとやっぱもうだんだんこれよろしくない気がしてきたね。次回パートまでになんとかしてみせよう、これ。セーブしてなんとかしないと本当に大変なことになっちゃうから、ちょっと玉拾う。ここカーテンか。よくも私の娘を痛めつけてくれたわね。いや、痛めつけてないです。もう完膚なきまでに叩きのめしました。痛めつけるっていうレベルじゃないです、もう殺しました。なんならね、だって殺されそうになったらそれはね、正当防衛でやっちゃいますよ。やられる前にやり返す。やつあたりとはまたちょっと違うか。ね。ああ、そうだ。これは何だったっけ？奴隷は見るなだっけ？女同士を向かい合わせるとかだったっけ？そうだね。婦人を見るようにして、こうしといて、で、最後奴隷を見る。奴隷は女を見たらいけないだったっけ？男と女が目を合わせてはならない。誰にも見向きされず、女を見ることも許されない。誰にも見向きされず。ってことは、こう。ああ、だ、合ってたね。奴隷はじゃあ、戦車見ていいんだ。誰をモチーフにしてるんだろうね。さあ、行こうかー。うわー、もうなんか、どういう世界観これ。合ってるね。もう夜なってんじゃん、世界が。ね。よいしょ。で、後ろ振り返ってみて。何もないかな。なんだここは。ここはですね、あれちょっと、進めてる。ここは怖いところ。
り出てこない。これ合ってる。進んでいくところ。あれ？おーびっくりした。まあボコボコしたからなんとなく分かってないんだけどね。はい、解けなさい。お金拾う。ちょっと待って、合ってる？合ってるかわからないけど、どっかで敵の声がワッシャワッシャ。ああ、いてるいてるいてる。いった？いったいった？いけない。ちょっと待って、ちゃんと行かせてあげるから。あのね、激しく動かしたところでね、やっぱりね、残念ながらあれなんだよね、女の子にとってはただただ痛いだけになっちゃうからさ、やっぱ優しくね、攻めてあげないといけんけんね。攻めるって言い方がそもそも合ってるのかどうかっていうところも疑わしいけど、やっぱり指先をね、わしゃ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 動かしたところで、ね、女の子にとって痛いだけだから、ちゃんとね、腕に、そう、あの激しくしすぎるとこうやって時々怒られるから気をつけてね、みんなも。やばいやばい、ジャボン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 、痛い痛い、ジャボンジャボンジャボン。ほら、もうこうなったらもう優しくも減ったくるめねえわ。激しくしてやろうよ。もうお前らが痛かろうが気持ちよかろうがそんなの関係ねえ。俺には俺のやり方でやってやるよ。そう、俺が気持ちよけりゃそれでいい。で、これで合ってんの？あ、ちょっと待って、あれ、進むべき道がわからなくなって合ってる。おい、血しぶき上げて生き果てろ女、はっはっは。こんなこと言ってたからな。それ、ここにも拷問部屋があるんだね。なんかいろんなところで拷問したがってるよね。ここにもう戻ってくることはないから、ちょっと拾うべきアイテムは拾っておきたいんだけど、なんかないか。もうなさそうだね。もういいや、まあ、なかったらなかったでね。はい、ここがね、あのワイン&チブロっていうところでね。ジジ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 ジ、あれ、本当にどこ歩いてるかわかんない。頭の中にあれをインプットしとかないと、地図をインプットしとかないと一生なんかもう抜け出せない気がするね。あ、はっ、このままだとまずいかもしれない。みんな分かった、分かった人キスしてあげる。あの、何かっていうとさ、この後鬼ごっこが始まるよ。全く抵抗できない鬼ごっこ。その鬼ごっこをやってる時に道が分かんないと無理なんじゃねっていう。え、これ大丈夫か。恐怖心でしかないんだけど、行くかね。夫人がどこにいるかとか見える。これ夫人、無人どこまでも、まあいいか、行くか。まあなんかもう死ぬな。俺がその程度の実力だったっていうふうに思っとけばいいかな。夫人どこにいる、夫人どこまでも。同じ服がある。あ、夫人来た。これバレてないんだもんな。こっち見てるよね、夫人ね。ちょっと首を下に振ってやれば、あ、なんかちょっと左のお目目からお乳が出てない。なんかサイレンの敵みたいになってるけど、死人みたいになってるけど、大丈夫かな。お怒り。マザーミランダ、残念なご報告なのですが、ハイゼンベルクは愚かにもイーサン・ウィンターズを逃したようです。うん、奴は今私の城に踏み入り、娘たちの手を焼かせております。もし見つけたら。え？いえ、ミランダ様、自分でやれよ。儀式の重要さは私も重々承知しております。でもその儀式の中身がさ、ただ単に自分の娘を蘇らせるためでしたっていうことがバレたら、ミランダも聞けるだろうな。儀式など知ったことか。そりゃそうだよね。ドミトレスク家にあだなす者は決して許さない。そりゃそうなるわ、中年。ほーら、みんな見て、これ高所恐怖症が無理な人ダメだろうね。これどの辺だろうな。向こうには、あ、ちゃんと爆発してる。当たってるね。すげえ。あ、これあれだ。デュークの、
出会うところだから、あそこがそのなんかなんとかなってて、であっちの方に行ったら村があるんだね。日本語になってねえんだよなもはやな。 OK、 じゃあ拾って、ハードコアだからもっとなんか貯まるお金が高いものなのかと思ってたけど、そうでもないんだよな。じゃあこれでミランダお母様に呼ばれる獅子の、お母様が止めなければ、あ、じゃあこれはあれか、喉が渇く、あ、そういうことか。これはドミトレスクのあれか。ドミトレスクの鍵を手に入れて、で、これで、ガチャを。では、じゃあ、ちょっと帰りましょうかね。ああ、バレちゃった。怖い。見つけたわ。あんたの娘はここにいないっていう。まったく。あ、それは確かに事実だ。どういうことだ。ちっぽけなネズミの分際で小賢しく。この間ずっとどこにいたんだろうな。私の城に入り込む。ミランダがをやるその時間稼ぎのために実はちょっとずっと待ってるけど、手をかけ、今度は私の大切なものまで盗もうっていうの、冗談じゃないわ。待ってね、皆さん冷静になって考えてみてくださいね。待っているがいいわ。地獄の底まで追いかけて、その体を切り裂いてあげるから。どうぞ切り裂いていただくのは全然問題ないんですけど、つくしは何とでも言え。本当にどこに進んでんのかわからないよね、これ。わかる？みんな。あれ？ちょっと本当にわかんない。あったあったあった。で、ガンパウダー。ガンパウダー拾ったはいいけど、待ってね。これを装備しときます。で、もうちょっと作っとこうか。スクラップ A と B。A めっちゃあるな。で、B がないんだよな。で、薬液は使っとかない。薬液確か使えなくなるんだったっけ？まあいいや。で、なんかすごいな、これ。あれ、ちょっと待って、どこだっけ？あ？こっち進んでいって、これしゃがんで、違うね。あれ？これこっから落ちてきて、で、あれ？で、こっち進んでいきます。え？ん？どっかなんかしゃがんでいくんだったっけ？あれ？わかんなくなった。お！やばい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 。ちょっと待って、本当にわかんないぞ。本当にわかんないぞ、これ。こっちか。で？あれ？待って待って待って。みんなわかる？こっち進んでたらいいよ。あ、これがライブだったらなんと。なんと助かることか。これが録画じゃなかったらみんなの力を借りれるのに。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。これで来ました。で、こっち進んでいくと。ああ、もう音楽がすげえ恐怖心煽ってくる。違うな。で、こっち進んでいけないんだよな。進んでいけないんだよね。え？ここしゃがんでいけない？お？地図。T。G。T、T。あー、マジか、わかんない。うそーん。うそーん。ちょっと待って、ほんまにこれわかれへん。なんかちょっと雑談でもして紛らわす？え？なんかしゃがんでどっか行けるところがないか？で、じゃないよね。どっから落ちてきたんかもわからないもんね。こっち進ん、違うね。こっち進んでいって。右に沿いながら歩いていったら、なんかいずれどこかにたどり着きそうな気もする。ああ、いた。よかった。やっぱしゃがんでなきゃいけなかったんだね。オッケー。よし。で、これで、調べる。開ける。で、これ多分あれだよ。なんだっけ。あれやってたとしたら多分本当に終わってたと思うわ。ハードコアじゃなくて、そのさらに上のやつ。シャドウビレッジ。シャドウビレッジやってたとしたら、本当にね、多分、終わってたと思う。ってことで、こっちに逃げていって、の感じになるから、とりあえず、じゃあ、違うね。
ここも行けるけど、こっちは行けないでだね。ね、これね、予習しとかないと、ここに1個、で、ここにもう1個。こんな感じかな。だね。よしよしよし。じゃあ行きましょう。開ける。さあ、無事に抜け出すことができるかな。痛いのね。痛いよね。あ、くそ。あ、くそ。なんでしょう、友達忍び寄ってこれるの。そんな恐ろしい武器を持ちながらさ、バラバラに切り刻んで、もうそのまま掴んで切り刻んでくれたらいいのにさ、なんでわざわざ助けてくれるの。そうやって逃げ道をさ用意してくださるんですか。優しさの塊じゃねえかよ。ああ、思い知るよ、思い知るからさ、思い知るからさ、おいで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 、おっきょっきょっきょ。そうね、あなたは優しくないと思いますよ。はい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 、はいはい、急いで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 、はい、おいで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 これでめっちゃ降りてきてたわ。いくら逃げようとしたって無駄よ。そこにいるんだ一応。おおほお。回復薬をかければ腕はくっつくんです。染み込んでいるんです服にも。よし。本当よしだよ。よし。あ、帰ってきた。助かった。いやー、多分今プレイした中で一番緊張した瞬間だったね。さあ、無事にクリアできたよみんな。助かったよ、ありがとうございました。もう本パート終了していいんじゃないかっていうくらいもうドッキドキだよね。ほんと何なんだよこの城、ほんと何なんだよの前にどうなってんだよ。あー、いっぱいいるわ。落ちてきたわ。ほら、これ OK で、まだいる。あら、多分、ここら辺いっぱいいたよね。いっぱいいるんだけど、どこにいるんだ。ああ、お休みになってるわけだね。意外と速いんだよね、スピードがな、こいつらな。思ってたよりも。ライカンの方が速いのかな、とかって思ってたけど、意外とスピードは速くて、わしゃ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 ってるから。ほい。まだいる。どっかでワシャワシャ言ってる、言ってんな、いたな。おめえのことだよ。武器を落とし、ああ、すでに落ちた。まだいるね。あ、まだ生えてきてたのか。え、まだいる。あ、これ無限脇もしかして。終わったかな。こいつの名前なんて言うんだったっけ、忘れちゃったな。あー、でもなんかもう疲れたな。でもここまでやっといかないとなんかちょっとめんどくさい気もするんだよね。あー、そっか、次あいつが出てくるんだったっけな。どうしよっかな。とりあえず地図とか取っとくか。まあちょっとごめんなさい、中途半端なんだけど、とりあえずもうすいません、すっげえ神経使ったんで、一旦ここでね、終了とさせていただこうというふうに思います。で、次回ね、ダニエラとドミトレスクとなんちゃらと、なんかぶちのめして終わりにしたいなというふうに思いますんで、ぜひね、応援していただけたら嬉しいです。ぜひね、チャンネル登録ボタンとね、グッドボタンもね、していただきながら、この、謎の世界、謎のお城からね、抜け出したいと思いますんで、ぜひ応援よろしくお願いします。ではまた次回パートお会いしましょう。バイバイ。